小淵沢オリーブ協会の皆さん、ライブ配信をご覧の皆さん、こんにちは。照屋圭吾です。僕は沖縄県合わせバプティスト協会のメンバーです。今日は賛美を通して皆さんと共に主を礼拝できること、また神様がこのような機会を与えてくださったこと感謝します。私は普段ピアニストとして演奏活動のほか、大学の非常勤講師、またピアノ講師として後進の育成に当たっています。教会では、礼拝の総楽、また教会の、音楽家のメンバーとともに教会内外で賛美を届ける働きを行っています。僕は、ノンクリスチャンの家庭で育ちましたが、神様は不思議なことに僕の周りに幼い頃から、クリスチャンの特に音楽家を置いてくださり、また音楽を通して神様のところへと導いてくださいました。僕が神様と出会ったのは、大学生の時です。芸術大学でピアノを専攻していましたが、またその競争社会の中で、本当に苦しかった時、また本当に、挫折した時に、神様が、僕を本当に、神様の身元へと導いてくださいました。またそれは あるクリスチャンピアニスト、工藤真史さんというクリスチャンピアニストの演奏を聴きに行った時に、僕が、その人を通して本当に主の臨在を強く感じたことがきっかけで、本当に神様のことについてまた深く知りたいと、また神様と人生を共に歩んでいきたいと決断し、今はこのようにして主に向かって賛美を届けるものへと変えられていることをまた心から感謝します。また本当にこの救いの中で多くの人の祈りがあり、また本当にその福音の種まきが本当にバトンのように、いろんな人から僕へとつながれてきたことを、心から感謝します。今日は、2曲賛美を、主に向かって、届けたいと思います。1曲目はピアノで、主我を愛すという曲を演奏します。皆さんもよくご存知の、賛美だと思いますけれども、主我を愛すというたったこのシンプルな3つの言葉の中に、本当に大きな神様の愛を、本当に力強いメッセージを感じます。続けて2曲目は、英語の曲で Up to the Mountain という曲を、歌いたいと思います。この曲を作った方は、アメリカの、キング牧師が最後の演説の中で語られたこのメッセージからインスピレーションを受けて書いたと言っています。この曲は本当に僕が疲れた時、また本当に落ち込んだ時に、本当に主のささやき、主がこっちに来て休んでください、休んでいいよと、歩き続けようと励ましてくださる、そのような歌詞が本当に大好きで、いつも歌っている曲です。2曲続けてお聴きください。
So